こんにちは、どっちです。第17回、小さい頃トラマだったロゴブです。やってまいりましたね。でさ、僕、この動画撮る前、次の日っていうホラーゲームの実況を2本撮ったわけですよ。ボロボロも。それでは早速、やっていきましょう。今回は、学校の幽霊から見ていきたいと思います。まあ、前回、学校の幽霊ね、ラスト絶対怖いだろうなと思って、ラストに持ってきたんですけど、まあ、完全なるネタ枠だったので、今回はね、めちゃめちゃ怖い枠でも、ネタ枠が来ても大丈夫なように、今回一発目で、学校の幽霊、飛ばしていきたいと思います !Yes, I do! 学校の幽霊、私の後ろに、実写版が学校の幽霊の実写シャバはそんな見たことないから楽しみですね。それでは見ていきたいと思います。スタート。あーうざい。完全に実写だね。あー疲れた。お休みの仕事は我慢できるけど、後のミーティングが長くやだね。古い。ねえ、もう外真っ暗だよ。幽霊でも出てきちゃったらどうすんのよ。でもこの学校走り出るらしいよ。目撃者が結構いるらしいってね。あそこ何？とんでもないな。ロサウル取って。やだ、よくない性格。でもさ、一生に一度くらい幽霊見てみたいと思わない？いや、思わないよ。じゃあ、見てみる？学校の中で、ある話をすると必ず幽霊が現れるのよ。誰だよ、その話をしてあげるわ。とんでもねえやろ。りょうこは？私はご機嫌ようさせていただきます。癖強。俺も使おう。ご機嫌ようさせていただきます。本当に出てくるんですか？ええ、数年前、石村さんっていう転校生がいたの。石村さん。お、彼女は東北にいた時は活発な女の子だったけど、お父さんの仕事の都合でこっちへ来て、彼女はみんなと打ち解けようとしたけど方言があってからかわれ、だんだんと彼女はクラスメートのいじめの対象になってしまったの。それはひどかったわ。なんで階層がこんなにコマ撮りなの。そして彼女はついに、あーす、あへってるな。それで彼女の初7日が過ぎた頃、彼女の霊が教室に現れて復讐を始めたの。そう、おう、自分をいじめた生徒たちの中でもひどくいじめていた3人が亡くなったわ。全て変死。担任の先生はノイローゼになり、彼女の49日の日自殺したの。このことは学校内でもかなりの噂になり、後輩たちに語り継がれ、面白おかしく噂されるようになったの。でもそれは彼女にとって自分をいじめた生徒たちと同じだった。今でも学校の中で彼女の噂話をすると、彼女の霊が現れ、話を聞いた人に取り付くのよ。そして殺されるの。殺される？話を聞いたら殺される？そんなの。え、じゃあ私も？でもあなたは？そうね。そうよ。だってあなたはちゃんと生きてるもの。生きてる。わあ！薄くなった。私は殺されたの、石村さんにね。あなたのように好奇心が強かったために。Oh my god. Yeah! 数年後。ねえ、学校である話をすると幽霊が出るんだって。その話してあげようか。そうですね。学校の幽霊ですね。実写は大したことがねえってことが分かった。学校の幽霊、黄色い手という話を見たいと思います。スタート。私は、名古屋市の高校に通う、高校2年生のマミと言います。自分が、まさかこんな恐怖体験をするなんて思っていませんでした。私が中2の時でした。その日は、しとしと雨が降り続き、薄暗く、朝からちょっと不気味な感じでした。私たちの学校の更衣室は、以前卓球部が部室として使っていた体育館の奥にあります。私とアキコは、ボールの片付けをして、みんなより遅れて、更衣室で着替えを始めたのです。素晴らしい。ん？おお、なんか絵が、プリティ。誰？どうせ中尾くんたちでしょう。先生に言いつけるからね。まったくもう。あきこ後ろ。いい加減にしなよ。あちげえ、ちげえ。ネズミ。後から聞いたのですが、
当時大会を目前にして練習に励んでいた卓球部の女子生徒が交通事故で亡くなったそうです。右手首が切れるほどひどい事故で、遺体が焼かれる時になってもその手首だけは見つからなかったそうです。あの黄色い手はその子の。メアノール、前回モペモペっての見たんですけど、それを見るならメアノールの道待ってくださいなっていうコメントをいただいたので、ちょっとそちらの方を見ていきたいなと思います。これですね、メアノール、スタート。なんだなんだ、メアノール、おー、お、首が取れて、腕が下げて、なんちゅうこっちや。わー、もういい。あーす、なんちゅうことや。めっちゃ切れるやん、そんな切っちゃう。あーす、あ、刺し始めた、吐き始めた、釣り始めた。ああ、なんか赤目がきりのラバックを思い出しますね。非常に悲しい気持ちです。気持ち悪いこいつ。あれマジで全然今日ビビってないぞ。さてはラッキー回だな。確かに17は俺の好きな数字だからな。ラッキー回かもしれん。カロリームービー、恐怖映像でダイエットができる。ああ、そういう感じなんですね。なるほど。だってトミーさんビビってるよ。カンタさんなんて目隠してるよ。もうそんな怖いの。いいだろう、やってやるぜ。俺が一人水たまりボンドになってやる。行くぜ、スタート。ゆげさん撮ってますよ。あさみ映ってますか。映ってる。暗い。わーにぃー、来いよ、来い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 、何が来るんさ。え、はい、あさみの着替え中です。こら、ゆりえ着替えてます。はい、ゆりえです。あ、かわいい。これが今日泊まる。いや、おかしいでしょ、怖すぎ。明らかにあかんやん。あかんすぎる。なに、なに今の外、なんか来そうな気がする。そんなもんカロリー消費したり。あ、なんかいなくない？だってここ2階だもん。え、なんかあれも違う。え、なんぼぼい。何？なんすか？来い。ゆりえ、あ、いた、よかった、ゆりえ。これはよくあるパターンだな。こいつゆりえじゃねえぞ。誰だおめえ。やばいやばい、くるくるくる。ああ。足がエッチ。わーい。血が。あ、いや、やめて、本当に無理、それは無理、無理無理無理、マジ無理。なんだなんだなんだ、開けるんだ、頑張って。やっぱ開けなくていいかもしれん。やっぱ開けないで、やめて。開けんな、開けんな、開けんな。やばいぞ、俺がやばいから、開けんなって。ああ、何こいつら。なんだった今、黒魔術の儀式か。うわー、やだー、やめてくれよ、ってに、なんちゅうことしてんねん、もう。あー、もうやめてくれ、あー、もう、ほんのに。誰かいる？まさか。いや、さすがにそんなことは。さすがにユリエじゃないだろう。でも、びっくりするやん。あー、ユリエだった。
ゆりえ可愛かったのに。あさみ、明らかにフェイクやんな。ゆりえ、あさみ、ゆりえが死んだんだ。諦めろ。ダメだ、開けんな。開けたらびっくりする。俺が。また気持ち悪いやつおる。ということで今回はここら辺で終わりたいと思います。皆さんからのトラウマもどしどし待っておりますので、よければコメント欄に書いてください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。ポメラニアン、ポメラニアン、ポメラニアン。